13番線に16時18分発、あったか568号東京行きが到着いたします。足元12両編成となりました赤いご乗車口、またはやつでありますね、後見図番をご覧ください。自由席は前より4両、1号車から2号車です。自由席は1号車から2号車です。